このコット知ってる？国内のアウトドアメーカーユージャクが手掛ける最強の 2way コット。幅80センチの広々設計、便利な収納ネットやドリンクホルダーも完備。安心で上質な YKK ファスナーなど壊れやすい箇所は頑丈なステンレス素材。なんといっても生地は難燃 TC 素材で焚き火の近くでも安心して使える。独自の技術で静音性もバッチリ。気になった方は本編で詳細をチェック。